こんにちは。私はエカです。ヤマトトレーニングの実習生です。今日は8月26日月曜日です。始めましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。はい、終わりました。失礼します。